ドリフターになろう。初級編。ドリフターを目指している良い子のみんな、こんにちは。今日は僕と一緒にドリフターについて勉強していこう。それじゃあ早速レッツゴー。まずは歴史のおさらいです。およそ200年前に発生した大災厄、新月の涙。売れると死に至る雨が世界中に降り注ぎ、世界人口の 90% が死に至りました。半端ない。しかし人類は諦めませんでした。地中深くに理想都市アメージアを建設し、人類は再び繁栄を遂げたのです。パネー、人間ってパネー。しかし遡ること数年前、アメージアは原因不明の事故により一夜にして崩壊。地上に戻った人類は深刻なエネルギー不足に見舞われました。さらに地上にはびこる謎の生命体エンダーズの存在が人類を窮地に立たせました。そこで立ち上がったのが、あなた方が目指すこととなるドリフター。猛毒の雨が降る地上でエネルギー源となる AO 結晶を回収してくれるドリフターの活躍が、地上に帰還した人類の復興を促したのです。ありがとうドリフター。また今では人類の生活には必要不可欠となりつつある人類相対思考型 AI 搭載ヒューマノイドメイガスの存在、そして汎用化。そのメイガスをハイブに搭載することで起動可能となる二足歩行メッカ、クレイドルコフィン。そう、クレイドルコフィンの普及により、人類はより過酷な環境に進出していくことができるようになりました。あなた方ドリフターの使命は、メイガスと共に二足歩行メカクレイドルコフィンを駆使し、人類の敵であるエンダーズと戦い AO 結晶を回収することです。我々人類のために精一杯頑張りましょう。一方、アメージア崩壊の混乱は一部のドリフターたちによる AO 結晶の独占、それによる高等化、闇取引の横行など社会の闇を生み出してしまいました。電気がないと困るよ、ご飯作れない。そこで生まれたのが我々ドリフター振興協会なのです。ドリフター振興協会は AO 結晶採掘と売買のルールを定め、等しく人々にエネルギーが行き渡るよう管理するようになりました。ありがとうドリフター振興協会。ではこれからドリフターのライセンスを取ろうと思っている皆さん、頑張ってくださいね。この番組はドリフター振興協会がお送りしました。これにてビデオプログラムは終了となります。最終選抜試験を開始しますので、クレイドルコフィンに登場してください。起動完了。画面来るぞ。よし、まずは視界の確認だ。3つのディスプレイに視点を合わせてみろ。上出来だ。設定が気に食わなければ今のうちに変えておけ。では最終試験を開始する。試験内容は地上にある AO 結晶の回収だ。緊張しているのか、地下生まれ。まあ無理もない。初めて地上に出るんだからな。余計なことは考えるな。メイガスである私に背中を預けて進め。このジップラインを登れば地上だ。さっさと行け。
初めての地上はどうだ？何？雨が降らなければどうということはない。早速栄養サーチで結晶を探してみろ。栄養結晶反応あり。画面右上のレーダーに表示したぞ。向かえ。あれが人類の敵、エンダーズだ。発光しているコアを狙って倒せ。機体が損傷を受けたらリペアキットを使う。数が多いのに、むやみに突っ込むのよ。攻撃の回避にはステップが有効。栄養結晶を回収しろ。小ぶりだな。純度も低い。これでは足らん。もっと大きいものを探せ。これだけあれば十分だ。教会も満足だろう。持ち帰るまでが試験だ。地下へ帰還できるエレベーターへ向かえ。注意しろ。クレイドル古墳と安全です。この威力は期待が持たん。雨宿りする場所を探せ。ここなら大丈夫そうだ。このまま様子を見ろ。お前、地下生まれにしてはいいセンスをしている。シミュレーターと違って地上での操縦は難しいんだ。気に入ったぞ。小雨になったな。これなら大丈夫だろう。行くぞ。
だから雨は嫌なんだ。雨はエンダーズを強化する。このままでは危険だ。手助けしてやる。帰るときは必ずここを目指せ。帰還申請を送れ。帰還エレベーター到着までは時間がかかる。ここで気を抜いてやられるドリフターは多いんだ。エレベーター到着、5秒前。エレベーター到着。警戒を怠らずに乗り込め。お前、合格したらアメージア地域に行くらしいな。あそこは栄養結晶が豊富だが、それだけライバルの数も多い。栄養波に引き寄せられたエンダーズも大量にいる。いざとなったら、クレイドルを捨ててでも命を守れよ。これにて試験終了。合格だ。お前にも専属のメイガスが支給されるだろう。サポート頑張りますね。サポート頑張りますね。
ユナイターとして承認されました。メーガスはいつもあなたのそばに。はじめまして。せっかくですから楽しく過ごしましょうね。改めて、はじめまして、ユナイタ。これからよろしくお願いします。ここがユナイターに提供されたガレージ。ですが、見れば見るほどひどいありさまですね。でも、安心してください。私たちには、クレードルコフィンがあります。このクレードルでガンガン依頼をこなし、お金を稼ぎ、このガレージをきれいにしましょう。早速ドリフター振興協会から依頼が来ていますよ。依頼タブから確認をお願いします。Thank you.
メイガス管理機構のものです。あなたが所有するメイガスを保護しています。引き取りにはマネーが必要です。ご利用ありがとうございました。本当にユナイターが無事でよかった。すごく心配していたんです。私がいない間何かありましたか？ん？私の顔に何かついてますか？ユナイター？ユナイターごめんなさい。他のドリフターに捕まってしまいました。楽しいお仕事お仕事。天気がいいですね。
絶好の探索日和です。今回の目標はどこに行けば達成できるでしょうか。今はまだデータが足りないので私から提案できることはありませんが。了解です。そこを目指しましょう。遠くからかすかに銃声が聞こえますね。ゲイザーに気づかれました。エンダーズ接近。攻撃命中。エンダーズにダメージを。遠くからかすかに駆動音が聞こえますね。対象は同じ境界員。一応分析しておきます。この辺りでは結構負けていますね。反省を生かしたいところです。農耕プラントの到達。この辺りは物資が豊富でしたよね。たっぷり持ち帰りましょう。別のクレードルの駆動音を確認。他のドリフターが残した積み荷があります。分析完了しました。チェイサーです。境界員に銃撃が当たらないように注意してください。教会員からのコンタクトです。扉がロックされています。解錠コードが必要です。他のドリフターの機関申請をキャッチ。分析中断。分析再開。対象は同じ境界員。一応分析しておきます。分析失敗しました。境界員からのコンタクトです。別のクレードルの駆動音を確認。エンダースの分析を開始。チェイサーです。損傷は軽微です。チェイサーが感知されました。迎撃態勢を取ってください。了解。リペア開始。耐久値危険域を達しました。チェイサー撃破。攻撃命中。分析完了しました。教会員からのコンタクトです。教会員からの銃撃？誤射でしょうか？
もう追ってきてません。どうやら逃げ切れたようですね。この辺りではエンダースによる被害が相次いでいます。ここでチェイサーにやられることが多いですよね。間合いを取って周りを意識しましょう。雨が止みました。コンテナを発見。雨です。この雨量なら問題ありません。都市遺跡に到達。この辺りは物資が豊富でしたよね。たっぷり持ち帰りましょう。この辺りでは結構負けていますね。反省を生かしたいところです。チェイサーです。エンダースの分析を開始。チェイサーが感知されました。迎撃態勢を取ってください。チェイサー撃破。この辺りではエンダースによる被害が相次いでいます。攻撃命中。エンダースへのダメージを確認。穴掘りと行きますか。もう半分ってとこですかね。そろそろ出てきそうです。ユナイター、掘り出し物ですよ。ピックアップをお願いします。戻りました。他のドリフターの帰還申請をキャッチ。演習場に到達。この場所なら依頼を進められますよ。了解です。そこを目指しましょう。チェイサーです。エンダースの分析を開始。対象は同じ教会員。一応分析しておきます。分析失敗しました。
コンテナを発見。分析中断。分析再開。エンダーズがこちらを感知。分析完了しました。この辺りではエンダーズによる被害が相次いでいます。盗賊団の幹部が殺されました。ザマーミロですね。エンダースの分析を開始。お疲れ様でした。改めてお疲れ様でした。無事帰還できましたね。今回の探索を振り返ってみましょう。リプレイを開始します。この地点でゲイザーと遭遇。この地点でゲイザーと遭遇。戦闘となり撃破しました。この地点でチェイサーと遭遇。この地点でチェイサーと遭遇。戦闘となりましたが離脱に成功。この地点でクローラーと遭遇。この地点でエンダースの群れと遭遇。戦闘となりましたが離脱に成功。この辺りで雨が降り始めました。この辺りで雨が止みました。この辺りで雨が降り始めました。ここでクラフト素材を入手。ここでクラフト素材を入手。ここでクラフト素材を入手。この地点でチェイサーと遭遇。戦闘となり撃破しました。この地点でチェイサーと遭遇。戦闘となりましたが離脱に成功。この地点でチェイサーと遭遇。戦闘となり撃破しました。この地点でチェイサーと遭遇。戦闘となり撃破しました。この地点でエンダースの群れと遭遇。戦闘となりましたが離脱に成功。この地点でチェイサーと遭遇。戦闘となりましたが離脱に成功。この地点でゲイザーと遭遇。戦闘となりましたが離脱に成功。この地点でチェイサーと遭遇。戦闘となり撃破しました。この地点でチェイサーと遭遇。戦闘となりましたが離脱に成功。この地点でエンダースの群れと遭遇。戦闘となりましたが離脱に成功。この地点の機関エレベーターから機関に成功しました。探索の振り返りはここまでにしましょう。今回は多くの情報を収集できましたね。
次に報酬について確認していきます。まずは栄養結晶から。残念ですが今回は栄養結晶を持ち帰れませんでした。そしてこちらが今回手に入れたアイテムの一覧です。まずまずじゃないですか。今回は未鑑定の遺物を持ち帰りました。鑑定してみましょう。ユナイターの手によってまた一つ失われた過去が明らかになりました。ここからは今回の探索によって進捗した依頼の確認です。達成できた依頼があります。以上が今回の探索のまとめになります。一旦ガレージで休みますか。